水素を作るには燃料を燃やして熱する必要がある。これはこれまでの化学プラントの世界では疑う余地のない常識でした。しかし日本のものづくり企業三菱重工業がその常識を根底から覆したのです。火を一切使わず工場にあるただの蒸気だけでアンモニアから水素を取り出すことに世界で初めて成功しました。これまで水素の普及を阻んできたコストが高すぎる、装置がでかすぎて置けないという巨大な壁をこの技術が一度に破壊するかもしれません。三菱重工が開発した新技術、その驚きのからくりについて核心に迫っていきます。これまでの水素製造は強火のガスコンロで熱を加える直火焼きステーキだとしたら、今回の技術はじっくりと熱を通す低温調理に近いイメージです。まず基本的な仕組みからお話ししましょう。アンモニアは窒素と水素がくっついた物質です。ここから水素を取り出すにはこの結合を無理やり引き剥がす必要があります。この時必要になるのは熱です。専門用語では吸熱反応と言いますが、アンモニアに高い熱エネルギーを与え続けないと水素と窒素には分かれてくれません。これまではこの熱を生み出すために巨大なバーナーを使って化石燃料を燃やす必要がありました。工場の敷地内に巨大な窯を設置し、その中で炎が燃え盛ります。当然その設備は大きく二酸化炭素も出ますよね。火を扱うための厳重な管理も必要でした。そこで三菱重工はわざわざ新しい火を燃やす必要があるのか、工場の中にはすでに熱があるじゃないかと考えたのです。工場内のパイプを流れている蒸気。しかし使い終わった蒸気や余った熱というのは意外にも捨てられていました。この捨てられている熱を使ってアンモニアを分解できれば燃料代はただ同然になりますよね。このアイデアは口で言うのは簡単ですが、実現は困難でした。炎は1000度を超えますが、工場で使える蒸気はせいぜい数百度。そんなぬるい熱では頑固なアンモニアは分解してくれません。ここで登場するのが三菱重工が開発した2つの秘密兵器です。1つ目は熱交換器一体型リアクターと呼ばれる特殊な装置です。仕組みはシンプルで、装置の中には無数の細い管が通っています。その管の外側には熱い蒸気が流れ、管の内側をアンモニアが通過。この管の壁を通して蒸気の熱をアンモニアにお裾分けするのです。三菱重工はこの熱の受け渡しが最高効率で行われるよう内部の構造を極限まで緻密に設計しました。これによって限られた蒸気の熱を一滴も無駄なくアンモニアに伝えることができます。そして2つ目の秘密兵器が高性能触媒です。これはいわば化学反応を助ける魔法の粉のようなものですね。化学メーカーの日本触媒と手を組み、通常よりも低い温度でアンモニアを分解できる特殊な触媒を採用しました。この触媒のおかげでバーナーのような超高温がなくても蒸気レベルの温度で十分に水素を取り出せるようになったのです。この2つの技術を組み合わせることで巨大な燃焼炉と高い煙突、燃料タンク、これらは全て不要になりました。代わりに置かれるのは蒸気配管と接続されたコンパクトな箱型の装置だけです。開発が進めば工場の片隅に置ける高性能なボイラーやエアコンの室外機のようなサイズ感に近づいていくでしょう。火を使わないので安全性も飛躍的に向上し、新たな CO2 も出ません。熱源はただ、場所も取らない、CO2 も出ない。まさにいいことばかりの技術に見えますよね。しかしそんなにいいことならなぜ今まで世界中の誰もやらなかったのでしょうか。実はそこには
技術者たちを長年苦しめてきた、ある熱の壁が存在していたのです。水素社会、カーボンニュートラル。こうした言葉をニュースで聞かない日はありません。しかし、皆さんは不思議に思ったことはないでしょうか。そんなに素晴らしいエネルギーなら、なぜまだ私たちの生活の中に普及していないのか。その最大の理由は、水素がとてつもなく運ぶのが面倒な物質だからです。水素は、そのままでは体積が大きく、運ぶためにはマイナス253度という極低温で液化するか、高圧ガスにしてぎゅうぎゅうに詰め込む必要があります。これは、宅配便で言えばアイスクリームを溶かさずに地球の裏側まで運ぶようなもので、輸送コストが莫大にかかってしまうのです。そこで、世界中の技術者たちに注目されたのがアンモニアでした。アンモニアは水素を含んでいる上に少し圧力をかけるだけで簡単に液体になります。すでに肥料として世界中で取引されているため、運ぶための船やタンクも充実しています。つまり、水素を一度アンモニアという頑丈な箱に入れて運び、使う場所で箱から出せばいいじゃないかというアイデアです。しかし、ここに大きな落とし穴がありました。アンモニアという箱があまりにも頑丈すぎたのです。先ほども触れましたが、アンモニアという箱を開けて水素を取り出すには巨大な熱エネルギーが必要です。これまでの常識では、そのために大規模な分解プラントを建てる必要がありました。水素へ戻すために工場の敷地の半分を使って巨大な燃焼炉を備えた化学プラントを建てる。これでは本末転倒です。水素を取り出すために化石燃料を燃やすと、せっかくクリーンな水素を使おうとしているのに、その手前で CO2 を出してしまうという矛盾も生じます。これが水素社会の実現を阻んできたラストワンマイルの闇です。三菱重工の技術が画期的なのは、アンモニアの箱を手持ちの道具である蒸気だけで開けられるようにした点と言えるでしょう。もしこれが本当に実用化されれば、巨大なプラントは不要となり、あらゆる工場が水素の供給拠点へと変わる可能性があります。しかし、理論上は完璧に見えても、実際に動くかどうかは別問題です。本当に工場の蒸気で安定して水素が作れるのか。その疑念を晴らすために、三菱重工は長崎の地で、ある決定的な証拠を突きつけました。その歴史的な証明は、日本の近代化発祥の地、長崎で行われました。場所は、三菱重工の聖地ともいえる、長崎造船所内にある、長崎カーボンニュートラルパークです。2024年、この場所に作られた実証プラントで、世界も注目する実験が行われました。工場のインフラ設備とパイプをつなぎ、本物の蒸気を流し込んで、連続的に水素を作り続けるという、極めて実践に近い環境でのテストです。その結果は、技術者たちの期待を上回るものでした。取り出された水素の純度は、実に 99.9%。不純物を極限まで嫌う燃料電池自動車の燃料としても、十分に通用する最高ランクの品質です。小気の熱だけでは反応が不安定になるのではないかという懸念を圧倒的なデータでねじ伏せたのです。この成功の裏には強力なパートナーたちの存在がありました。今回のプロジェクトは三菱重工一社の取り組みではありません。国の研究開発機関であるネドの支援を受け、触媒技術を持つ日本触媒、そしてエネルギー供給のプロである北海道電力と手を組んだプロジェクトです。特に北海道電力との連携は重要な意味を持ちます。同社は今、この技術を使って北海道の豊かな再生可能エネルギーで作った水素をアンモニアに変換。それをまた必要な場所で水素に戻すという壮大なサプライチェーンの実装を計画しています。長崎での成功は、この計画が単なる絵に描いた餅ではなく、
明日にも動き出せる現実的なビジネスモデルであることを証明したのです。技術的な壁は突破されました。信頼できるデータも揃いました。では、この技術は一体どれほどの市場を生み出し、三菱重工にどれほどの利益をもたらすのか。そのインパクトは想像よりもはるかに広範囲に及ぶかもしれません。この技術は三菱重工のビジネスモデルを重厚長大なインフラ企業から分散型エネルギーのプラットフォーマーへと進化させる起爆剤になる可能性があります。まず、市場のターゲットは劇的に広がると予想されます。これまで水素やアンモニアの発電といえば、海沿いにある巨大な火力発電所だけが顧客だと考えられてきました。しかし、今回の小型蒸気加熱式の装置が登場したことで、内陸にある一般の工場すべてがターゲットに一変します。ガラス工場、鉄鋼の加工場、半導体工場、食品加工場など、熱や蒸気を使い、かつクリーンな燃料を求めている施設は、日本国内だけでも無数に存在します。これらの中規模な工場にとって、この装置はまさに渡りに船と言えるでしょう。彼らは今、脱炭素のプレッシャーにさらされていますが、電気を再エネに変えるだけでは不十分で、熱源の燃料もクリーンにする必要があります。水素ステーションから水素を買えば高すぎますし、自前で巨大な分解プラントを建てる土地もありません。捨てている蒸気を使って水素が作れるなら、工場にとってはゴミだと思っていた排熱を燃料に変える錬金術ですよね。三菱重工には巨大なインフラ案件を待たずとも数千、数万という工場に対して装置を販売、メンテナンスできる巨大な分散型市場が生まれることを意味します。一度導入されれば、触媒の交換やメンテナンスといった継続的な収益も見込めるでしょう。さらに、三菱重工には他社が真似できない決定的な勝ち筋があります。それは、水素を使う側の技術も世界トップシェアで持っているということ。三菱重工は世界最高効率を誇るガスタービンのメーカーです。すでに水素で動くタービンの開発でも先頭を走っています。つまり顧客に対して水素を作る装置と水素を使う装置をセットで提案できるのです。バリューチェーンの入り口から出口までを自社技術だけで完結させられる企業は世界を見渡しても少数です。今回の技術は既存の産業構造の中に無理なく入り込み、経済合理性という強力な武器を使って普及していく、地に足のついたイノベーションと言えます。最後に、今回のポイントを3つに整理しておきましょう。1つ目は、火を捨てた逆転の発想です。アンモニア分解には高温のバーナーが必要という常識を覆し、工場にある蒸気だけで水素を作ることに世界で初めて成功しました。2つ目は場所とコストの壁を突破した点です。燃焼炉をなくして劇的に小型化し、排熱を利用することでランニングコストを抑え、これによりあらゆる工場が水素の供給拠点になり得る道が開けました。3つ目は異業種の強みが起こした化学反応です。三菱重工のエンジニアリング力と日本触媒の化学技術、そして北海道電力の現場力。これらが組み合わさることで、絵空事ではない経済合理性を伴った水素社会がすぐそこまで来ています。皆さんはこの技術が日本のエネルギー事情を変える起爆剤になると思いますか？ぜひあなたの率直な意見をコメント欄で聞かせてください。今日はここまでです。この動画が役に立った方、なるほどと思った方は、ぜひチャンネル登録といいねをお願いします。また次の動画でお会いしましょう。